Welcome to my channel. This is Sam and I'm playing Fate Samurai Remnant. So we just arrived to Kawasaki Daishi to search for Dorothea and let us escape. I am not going to like what's coming next, I guess. 若い偉人の娘をさっきこの辺りで見たよ。一人でブツブツ何か言ってたけど。聞いたかより、ドロテアで間違いあるまい。そう遠くへは行っていないはずだ。辺りを探そう。さっきとつくりの娘っ子とすれ違ったんだ。いやー、えらいべっぴんさんだったな。 That looks like her in that direction. But I will search for ドロテアがないが、カヤについて知っていればいいが。いらっしゃい。The things that are except for dine-ins, you can buy and keep in your keep with yourself. Like this one, I can buy, and it will just get with me. But this dine-in stuff, I have to eat now. I cannot take out. How many shops are there? I think I see one.Only one shop in this whole place. No, there's another place here. 手をくれよ。Searching everywhere, looking I see if I can find. I've been to this place earlier. This shop. 何か食べるか？いらっしゃいませ。I guess I can. I can buy many things from you. 早く。Rise wall. Come. I will rise wall. 早く。Arbo mochi restores affinity gauge. I will take this. No. 735 HP. 方法が落ちそうだ。This was dining. I just filled up my health. Okay.またのお越しをお待ちしてます。 There was that place again. I think this one. See, I have this things in my consumer. I have so many edibles here. Shouldn't be a problem.
ったな、ヨリ。この調子で次も頼むぞ。The more you gain experience. Buddha statue thief, right? He hate that. So, so, ni katakeru zo. Owai da. Kimeru. Moratta. Before going to this place, I will go to this place.Second, third, fourth, right. So, second right and fourth right, okay.
God. Sell cover up on it at a good price. It's a fourth right, right? No, let's go. Second, third, fourth. Yes, because do it. Jade bead. I have 36. Engraved sake bottle. Moratte oko. Onion chopsticks. Moratte oko. Lacquered board. Moratte oko. Plastic walls. Moratte oko. Mata no okoshi wo. I have enough money, no? Okay, full track. いらっしゃいませ。 I don't think so. Not that. またのお越しをお待ちしてます。Oh, but I can. いらっしゃいませ。 Dining, that's not bad. こだ。またのお越しをお待ちしてます。Just... ねえ。どう思う？いらっしゃい。 Everything is dying in here. Instantly restores affinity gauge. Okay. また来ておくれよ。 I think this one's it, right? The next right.We're gonna meet the woman here, Dorothea. お値打ちのしな。Straw bundle, coarse rope, gold dust. Okay, it's not that pricey. 毎度ありがとうございます。Let's just try it. またのお越し。171.This is affinity gauze fill rate. That have shell gauze remaining while in fire stance. Extends the range of shock waves triggered by attacks when in fire stance. I can use the four. Unlocks the technique by several rings both the mass supported, but that lowly strikes the deadly positive slash.It's too cool, man. I need 15 points to buy this one. Silver can't do anything with 5 skill points. At least the 7 needs 30. $25
definitely. 鍛えておけよ。There she is. あれは、アサシ。ドロテアも共にあるな。用心しろよ、ヨリ。カヤのこと、ドロテアに問いただすぞ。アサシ。あら。宮本ヨリとセイバー、そんなに血相を変えてどうしたのかしら。ランサーが奪ったものを返してもらう。よもや断るまいな。ランサー。待てセイバー、ここはセクナ。ハッタリだろうとなんだろうと、ひとまず強く出るところかと私は思うが。なんだか一枚岩じゃなさそうだけど、よほど焦っているようね。あんな狂信者どもと私が組んでいると思い込むくらいだもの。とんだ笑い話だわ。そうでしょ、アサシン。いかにも。まあ私に貸し付くならば話は別だけれど。いいえ、やっぱり無理ね。理性と知性を失った獣とドロテア・コイエットが組むなんてありえない。ならば、ハイカーを動かした理由は。あなたに教えて何かいいことがあるかしら。少なくともこの場で切り合わずに済む。へえ、そう。いずれ戦う相手だもの、以前の続きをしても構わないわよ、私。気が合うな、美しき瞳をした偉人の娘。あら、ありがとう、素敵な東洋の剣士様。ただ今は少しだけよろしくないのよね。海がやけに騒がしい。嵐が来るやもしれん。嵐だと。地脈、霊脈、そういうものがあるでしょ。流れる魔力に異常が見受けられるのよ。東から西へ膨大な魔力が流れ込んでいる。お侍さん、宮本より、あなたは正規の魔術師じゃないでしょうからわからないでしょうけど、私にとっては目を見張るような状態よ。地脈。東よ、ここよりずっと東。そこに陣取った何者かが神奈川方面に向けて大魔術を行使しようとしている。大魔術とは。言葉の通りの大掛かりな魔術。何が起こるのかは起こってみないことにはね。けれどまず間違いなく永月の儀を勝ち抜くためのものには違いない。ドロテア。ええ、おしゃべりはここまで。そういうわけで次は決着をつけましょう。あなたたちの敗北という幕引きでね。待て、追いたいなら追えば。アサシンの足にかなうならだけれど。ああ、でも難しいかもしれないわね。この辺り地脈の異常に当てられて怪異の類がどんどん湧いているみたい。せいぜい気をつけなさいな。やられたな、もののけを押し付けて退散か。何、簡単だ、打ち破って進めばよい。ここは急ぎたいところだが仕方ない。うむ、任せよ。セイバー任せろ。見つけない。ゾロは聞いてるか。時が惜しい、すぐに片付けるぞ。決める。これはどうだ。任せな。
食わされたな。So where do we go next? それで、あの娘のことの葉を信じるのか、より。あの娘、ああ、ドロティア殿か。あれは気持ちのいい人物だ。裏表がない。そういう人のことの葉は信じておきたい。なぜ？こちらも気持ちが軽くなる。仮に嘘だったとしたら、その時はその時だ。騙されるかもしれないし、裏切られるかもしれないぞ。それがどうした？お？なんだいそれ。人の善も悪もどうでもいいと？笑ってくれるな。師匠には、はっきりせんかと叱られたものだ。わかるな、それ。けど、君のそういうところ、私は好きだ。なんだ、やぶから棒に。ことの葉のままだ。イオリがサーバントをどう捉えているかは知らないが。おお、そうか。お前に好かれるほどの人生であったのなら、間違いではなかったらしい。うん。では、イオリ、ドロテアを信ずる君は、イズコへ向かう？そうだな。信じた上で、今は、西へ急ぐ。東ではなく、西か。川崎の西、まず突き当たるのは、神奈川港だ。東の術者が、神奈川へ向けて大魔術を編んでいる。万が一、そこにカヤがいるとすれば。一刻の猶予もないか。よいぞ。神奈川港、そこにカヤがいればいいが。より、新手だ。気を抜くなよ。I will send Saber one way and I will go another way. Saber、行けるか？任せておけ、より。奨励値が増えたぞ。これはやられたわい。霊脈の異常を利用して奨励値を隠しておった。わしの目を欺くとは。イオリ、この敵は特に油断。
fucker. 敵のまじないだ。Shadow stitching. The enemy cannot take action for a period of time. User has two additional actions. The enemy cannot take action for. を頼むぜ。ん？イオリを助けてやってくれんか。野放しにはできんな。味わうといい。敵に狙われておるぞ。なめた真似をする。二点一式とくと味わえ。
躍動。燃え盛る炎のごとく。こちらを攻めてはどうじゃ。わしがお前ならここを攻めとるが。So you guys understood that E से servant use करते हैं, Q से support को mystic code use करते हैं। Support mystic code देखिए shadow stitching है, इससे enemy move नहीं कर पाएगा, दो step शायद। इसके बाद ये darting dragon है, इससे आपको दो additional step मिलता है, जो मेरे को भी चाहिए, इसलिए मैंने use किया क्योंकि मैं बहुत दूर हूँ। एक additional step हुआ। イズコカの血を抑えれば結界を破れるぞ。Okay, see how my dad.इससे डार्टिंग ड्रैगन यूज़ करना पड़ेगा।
तीन स्टेप है मेरे पास लेकिन तीन स्टेप से नहीं है の地を抑えれば結界を破れるぞ。オンサイリアペイ。レタミダラインイタ。頼む、セイバー。あ。セイバー、行けるか？任せておけ、ヨリ。これ以上時をかけるのはまずいぞ。時をかけるのはまずいぞ。देखो यहाँ पे बहुत सोच समझ के करना पड़ेगा तो अभी हम लोगों को पता है कि ये यहाँ से ले लाइन बनाएगा तो अभी मैं इसको
plan to do it. Shijo to Kiden no hataraki. मूव काउंट का तरह ना नीचे 30 मूव ऑफ कर सकते हो 30 के ऊपर 31 32 जाओगे गेम ओवर हो जाएगा अभी जो मेरे साथ हुआ उसका रास्ता ब्लॉक करूंगा ना नानी ठीक है भाई तो セイバー。あ、ステイバー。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 ステイバー
これはどうだ。どうする。当たりはしない。ひねり入れたか。
ってくれる。スタート。あらてか、刮目せよ。祖は命、祖は快楽の雫にして星をなす者。絶技発揮、怒涛。我らが地、て、セイバー、行けるか。任せておけ、ユリ。戻ったぞ。やってる。相手にならねえよ。これ以上時をかけるのは。これ以上時をかけるのはまずいぞ。頼む、セイバー。あ、我らが地、敵に狙われておるぞ。セイバー。ま。片付けてきてやったぞ。
魔術できないね。破れる結界があるようじゃ。मेरे पास छह मूव है ना तो खाता つけよ जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ行くぞ天地自然にあふれる力ここに集いて刃となる絶技発揮怒涛कैसे कैसे है तुम्हारा गेम बर्बाद हो सकता है गेम ओवर हो सकता है सीख लो यहां से मेरी होती है我らが地敵に狙われておるぞセイバーいけるかな戻ったぞ私の敵ではなかった時をかけるのはまずいぞ。Fucking。彼を助け出す。すべてはその後だ。あ、行くぞ、ヨリ。決して逃がさんぞ。力を借りる、今行くぜ。こんなところで。ほら、お前
男だ。絶対に殺してやる。ランサーちょいと待ってな。行くぜ。決めるぞ。ノーラ抜けてみろ。逃げた。待て、山側にサーバントの気配がある。そちらを確かめよう。私たちにたどり着いてほしくないよ。巻き込まれるなよ。何もあるのだろう。この先にランサーがいるのかもしれない。何か悪いものでも食べたかな。お前とは毎日同じ飯を食っているはずだが、そうではなくて、カヤを取り戻したい。あくまで俺の望みであり、俺の戦いだ。セイバーまで付き合わせる道理はない。そうふと気づいた。本当に今更だぞ。そんなことなら心配無用だ。カヤを助けるのは私の望みでもある。それに君は、放っておけないからな。
ほら、行くぞ。味わうといい。我らを止めることなどできん。来ましたね、ランサー。カヤを返してもらおう。できない相談ですね。彼女はマスターにとって必要な犠牲なので。貴様何を。これ以上の問答は無意味です。主よ、罪深き者に罰と救いを。何も恐れずこの道を行く勇気を。まさかお主。そうじゃ、すべてすべて思い出したぞ。いずこで見たかと思っていたが、よもやランサーとして限界しよったとは。なんだおじいさん、やつの神明に心当たりでも。やつの神明はジャンヌ・ダルク。かつてナンバンはフランスを救いし英雄デウスに導かれし乙女。南蛮には疎いが、なぜそうも歯切れが悪い、じいさん。あの勇気がごとき佇まい、わしの聞いた勇士とはいささか違うでな。さては召喚の折、マスターの願いに染め上げられたか。戦う気がないのならこちらから行きますが。来るか、ランサー。 The corrupted maiden here. 血は熟した。力を借りる。出番だな。息を合わせろ。行くぞ。どうだ。燃え盛る炎のごとく。悔やみなさい。当たりません。見せてやれ。いつでもよい。頼む。わかった。Thank you.
者の声を聞きなさい。来い、出番だな。息を合わせろ。行くぞ。奴は身一つで逃げ去った。カヤは存外近くにいるかもしれん。今はこの辺りを探そう。無事で会ってくれ、カヤ。無事で何よりだ。さあ、彼女を連れて山を降りるぞ。より、カヤはどうだ？まだ眠っている。少なくとも傷はなさそうだ。そうか。まずは長屋へ戻る。術の類が仕掛けられていないか一度。日和、敵襲ライダーか。いや、今の攻撃は。What the fuck? 君か、はぐれのランサー。厄介だな。あいにくとこちらは急いでいるんだ。かまっているいとまはない。待て、セイバー。何か様子がおかしい。これは来たか、ランサー。二度とカヤは渡さぬぞ。はぐれをも差し向けるとは。はぐれの英霊は拠点を離れない。長くは離れられない。それが破られた。なぜだ。ランサーもおそらくあの顔色では事情を知るまいが、
セイバー、そしてそのマスター、行きなさい。な、何？死なれては困ります。命を懸けてその娘を守りなさい。カヤを守る？当然だ、貴様に言われずとも。ああ、ここはランサーの提案に乗るぞ。もしやこの異変、九段の大魔術とやらかもしれん。ここは引く。カヤは俺が背負う。わかった。ランサー、奴の相手は任せるぞ。地脈を要石の代わりとして限界するはぐれの英霊たち。だからこそ地脈を通じた干渉には著しく弱い。脆弱性をつく邪法、何者の仕業であれ捨ておけませんね。眠りなさい、のぞ。務めを果たさねば。遅い。遅い。ラビアルス。
哀れな、彼らは無事に逃げおせたでしょうか。 Why she is helping me, I don't know. より、カヤは向こうで休ませている。Come on, man. はぐれの。キデンラ、何故ここに。 This video is going to be bigger.From what I expected. ことの葉の通ずる相手ではない。構えよ、ユリ。燃え盛る炎のごとく。死の方。奴は大技を放つぞ。
ターンだ。すぐに行く。セット。This bitch. 天地自然にあふれる力、ここに集いて刃となす。絶技発揮怒涛。ロングファイト。ラージャメ、手加減なしとは。だが今の奴は制裁を欠いている。これなら切り抜けられるはずだ。すかさず追い打て。
ああ決める。はぐれのアーチャーにありゃ敵だらしないと言いたいところだが、今回ばかりはうなずかざるを得ない。英霊が脇目も振らず突貫してくるのだ。 What the fuck? はぐれのバーサー、ここは私が引き受けるほかになしだ。より、君はカヤを連れて戻れ。だがお前であっても奴は。はい、ちょっと待った。その手を取るのは早いんじゃないかしら。師匠、アーチャーもいるな。テイさんたちと川崎大師へ向かう途中、南下してるっぽいバーサーカーを見かけてね。3人がかりで止めようとしたのだけれど、彼戦いの最中に苦しみだして港の方に猛然と走ってっちゃったのよ。で、慌てて先回りしたってわけ。マスターはすでに港へ入り、民を避難させている。あとは彼を止めるのみだ。そういうことだから、ここは私たちが引き受けるわ。二人はカヤちゃんを連れてさっさと行きなさい。行くぞヨリ、今はカヤの無事が何よりも肝要だぞ。ああ、師匠ありがとうございます。アーチャーも恩に着る。もしも恩を感じているなら、私ではなくマスターに返してやってくれ。さてと、それじゃあ引き続き共闘ね。人斬り包丁に過ぎない私にとって、頭の回る使い手の存在は大層ありがたいわ。ありがたいのはこちらも同じさ。私は武芸で名を成した英霊ではないが、お前のような武芸者たちを束ね使うことはいくらか得意だからな。へえ、その白石の美貌といい、なんといい。ねえ、どことなく正体の想像もつくってものね。ならば受けたまわったアーチャー、この二刀せいぜい使い潰してみなさいな。So we are fighting this バナダシの前で大見え切ったんだもの。きっちりやらなきゃね。Two berserkers fighting each other looking. アーチャー、指示を頼みます。名将の采配ってやつを期待してるわよ。無論最善は尽くすとも、お前こそしくじってくれるなよ。飛翔も格やといった威勢の良さは結構だが、さて、斧を振り回す灯籠はどちらかな。撫で斬りにしてあげましょう。テリさんが人払いしてくれて助かったわ。こう大暴れされちゃ港もただじゃ済まないの。さすがにここまでの怪力は想定外。普段はこんなにじゃないんだけど。加減を忘れたか、加減は外れたか、いずれにせよ敵の力を改めて測る必要がある。そういうわけ。バーサーカー、まずはしばらく好きに戦う。なんなら倒してしまっても構わんぞ。できるならば。へえ、そういうこと言っちゃう。人を本気にさせるのがうまいんだから。十は一。
気もさるもの。そこまでだ、バーサーカー。それ以上戦えば冷酷に傷がつきかねんぞ。おとなしく下がっていろ。何、お前のおかげで奴の暴走を止める算段もついた。軍師の指示はちゃんと聞くべきね。わかりました、彼を頼みます。さて、誘い込むべきは南の港あたりか。操縦行くとしよう。半身反対する者は誘うなと思う。我ながら粗末な策ではあるが、正気を失った相手にはこれで十分だ。すでにその両足は泥縁の中と知る。奥の手だ、焼き払え。立ち上がってくるとは呆れた頑強さだ。恐れ入ったよ。このまま戦いを続ければ風は吹いた。ならばあとは火を放つのみ。
アーチャー。安心するにはいささか早いぞ。マスター、手札を一つ切る許可を。木を見誤るなよ。ああ、力を見せてやれアーチャー背中を押してやる必要もなかったな。豪気果断、進取果敢、それでこそ我が主だ。驚け、赤壁戦火妖乱毒。痛い目を見てもらおうか、強戦士。神奈川港、なかなかのありさまだ。目を背けても構わんぞ、この光景。デウスの使いには辛かろう。いえ、贖いぬ罪とががまた一つ。Finally?I think so. Hey. Okay, so thank you guys for watching. Stay tuned and don't forget to subscribe. I'm here with this conversation. So don't forget to subscribe and stay tuned for more. And also have a good day, guys. Bye. See you from...